はい、というわけで今回はこのゲームやっていこうと思います。はい、同意する。なんかね、なめっこのゲームなんか結構新作みたいな感じだったんだけど、かなり新しいですこのゲーム。誰だろ今のは。はい、鍵持ってますね。金ピカのなめこがいる。なんか人？なんかロボットみたいな感じだと思う。まあいいや。はい、栽培室。はい、ご説明。まあ、栽培するんでしょう。すでにこの、はい、下のフードを使おう。これか。あ、ミッションみたいなやつあったのね。うん。フードの5種類。栽培するのが、はい。今回は特別になめこを生やしておきました。はい、収穫。スワイプで収穫できるみたいですね。どうなんか抜き取った。はい、発見ということ。あ、なんかなめこ、あ、ミッションクリア。ちなみにフードゲージが空の状態で放置する。なんか枯れちゃうんだね。枯れないようにフードゲージっていうのがあって、まあ、肥料みたいな感じかな。はい、で、ここを開く。はい。銅メダル。たくさん収穫するとなんか、報酬とかもなんかあるみたいですね。はい。んふん、んふんと鳴く食用キノコ。とてもぬるぬるしている。あ、まあ一般的なキノコ。ナメコか。キノコじゃなくてナメコですね。いろんな種類あるみたいですね。はい。なんだ？また特別にナメコが入らない。ナメコ、はい。はい。ってこと？はい。このゲージ？収穫を行い。左上のゲージ。はい。コツコツ収穫するの。こちらの報酬を。はい、栄養剤。結構大変そうだな。はい、これを1時間。あ、やってみよう。なんかブーストみたいな感じかな。便利グッズ、生命維持装置。顔、枯れないんだ。12時間も枯れない。はい。で、まあ、養分がなくても枯れないってことですね。報酬。あ、もう他にもいろいろあるみたいですね。すんごいいっぱいあんな。これなんか、養分みたいなやつがいっぱい出てきて、カビ退治みたいなのね。お手入れ。特別にカビ生やしちゃダメでしょ。生えた3匹のカビをタップして。はい、カビ。あ、これか。このなんか悪そうなやつ。カビとかも生えるんだね。結構大変だな。一定じゃ自然に生えるもの、ね。はい、時々確認して。はい、残って。こちらの報酬。はい。これなんだ？はい、3種類の設備。NP っていうのはお金みたいな感じかな？照明。はい、なんかこういう設備とかもなんか、開発っていうか、レベルとかもあんのか。はい、ナメコが入りやすくて結構いいじゃん。これも、でもお金かかっちゃうんだね。でも、ナメコを取ると、まあ、お金をもらえるから、それでいいのか。うん、普あ、そう装備しないのか、まだ。できちゃう、ね。はい、報酬。なんか報酬なんかいろいろもらうみたいですね。うん。いろいろあるみたいですね。ゲーム。設備の変更を読みますか。うん、はい、いいのか。はい。アンロックしたけど、でも、あれなんだよね。お金がないから。あ、すいません、すいません。はい。3つ道具であっという間に。で、G のね、めっちゃいっぱいあんな。
はい、これキノコやると、まあ、お金が手に入る。新しい。なんか、このいっぱい取ると、この木自体のレベルが上がって、なんかレアなキノコが生えやすくなるみたいな。この中あげとして、なんか光ってるとこタップするとお金みたいなもらえるみたいですね。で、このキノコどんどん取ると、この木自体、レベルが上がってって、なんかその新しいキノコが見つかりやすくなって、またお金をいっぱいゲットできるっていう感じかな。はい。なんか、で、さっきなんかいっぱい生やせるみたいなこと言ってたよね。誰だっけ？なんか、言ってたよね。めっちゃ生やすみたいな。なんだっけ？なんかめっちゃ生やすみたいなこと言ってた人。あ、これか。はい。そう、一瞬にしてナメコを生やす人。して、これ CM 見ないといけないみたいですね。まあ見るか。はい、広告が見終わりました。まあ、広告を見るといっぱいナメコを生やせることができるんですね。めちゃくちゃいるじゃん。どうやってやったの？なんか、すんごいいっぱいいるんだけど。はい、なんかこれなんだ。これなんか、葉っぱ生えてるんで。何？あ、図鑑、はい、図鑑見よう、図鑑。で、まあ、説明とは書いてあるみたいですね。レベル上がると新しいレアナメコを、おー、なるほど。なんか、僕はレベル2。なんか知らんが。はつらさ。気になって夜も眠れない。なんかお金が違うのか。これ1だけど、これ20もあるんだよね。だから20匹分ってことか。だからなるべくレアなやつの方が、まあ価値がいいって、価値がいいっていうか。すんごい抜け方する。この抜け方結構いいよね。まあいいや。なんか、ニューってなるやつ。あ、お、20匹取ったみたいですね。なぜナメコを取るとたくさん、はい、気になる。まあ、取れば取るほどなんか、称号みたいな感じのやつがつくっていう感じかな。はい、レベルアップ。この、元のね、木がね、なんかレベルアップしたのかな。はい、お、報酬。カビを15匹。カビとかも生えるから大変ですね。やっぱ、キノコ育てんのに。このさ、段ボールの中に入ったけどさ、そろそろいっぱいになる頃で、ね。底なし？まあいいや、じゃあもう少し貯めます。はいはい、もうね、かなり集まりましたね。ナメコがだからレアのナメコも結構出てくるようになって、なんかこれ切れちゃったんだよね。これ、あ、もう一回やればいいのか。これ15分持つってことかな。でもこれでカビが生えないのかな。違う違う、枯れるやつがなくなっちゃうんだよね。これをやる、これがなくなっちゃうと枯れるやつがなくなっちゃうってことで、まあ幸いじゃなくて取っていこう、収穫か。はい、これ結構ね、高いんですよ。普通のやつに比べて20倍の価値だからかなりいいですね。この木のレベルもいっぱい上がってほしいですね。このレベルが上がると、まあレアなナメコが結構出るっていうことらしいんで、必要な気がする。ん？ってこと？はい、カレン、カレン隠しなくてもいいんだよね。これは欲しい。これはもうね、つけときましょうね。この開発されてるのか。これも、一応、つけとくか。いや、ちょっとお金もったいないような気がするけどな。まあ、いっか。はい、つけとこう。カレン隠しなくてもいい。はい。こういう感じでやっていくっていうゲームですね。こちらの報酬。まあ、いろんな、この木があるんですね。まあ、木を変えてもいいってことですね。はい。まあ、どんどんやっていこう。この木。やっぱ抜けるのいいよね。それにしても段ボールでなんであんな生えないんだ。まあいいや。こういう感じでやっていくっていう、ね。この栄養剤とかも、なんか買えるのかな？あそこの、ナメコを売ったやつで。まあ、いろんなところにめっちゃくちゃありますね。めっちゃあんの？なんだこれ？究極のカビや。何やん？
カビとかでも生えないな。もうちっちゃいナメコもいいよね。まあいいや。あれまだいろいろいるみたいですね。はい、じゃあまた貯めていきます。はい、もうまたかなり増えましたね。だこれ切れてるし、まあ、15分しか持たないのか。で、見てください、この新種のやつを来ました。また、はい、図鑑見よう。なんだこれ、また変なのやつ来たな。はい、図鑑今後必要な気がする。来ました、黄色いナメコ。割と陽気な性格。カレーが好きなんだね。これ32ですよ。これ20でしょ。これ32。もうこれはもう一匹だけど、あれですね。かなり価値が高い。で、これも、また来ました。はい、来た。もうま、新種のね、ナメコを発見していくのが面白いですね。はい、生ハゲは憧れの、憧れなんだ。へえ。いつかああなりたいと思ってる。もう30、鬼ナメコって、名前も一応ついてみたいですね。まあ、全部回収します。これがいいよね。この中、こうやってなんか抜ける感じ。お、レベルアップしましたね。はい、でもこれお金いっぱいゲットしたんで、設備とかまだできるかな。まだ開発できないか。まあ、まあ、こういう感じでやっていくゲームですね。はい。というわけで今回はここまでしようと思います。次回もお楽しみに。